はいどうも、ミニマリストたけるです。今回の動画ではルームツアーを撮っていきたいと思います。お願いします。お願いします。はい、ではまずはじめに自己紹介をお願いします。はい、ミニマリストとして YouTube とか Twitter で活動している赤木明と言います。今回もよろしくお願いします、はい。よろしくお願いします。ということで、前回お会いしたのが約4ヶ月前で、でしたね。で、そこからいろいろお部屋の模様替えをしたということで、増えたものだったりとか減らしたものがあるというところで、今回は明さんのこちらのお部屋のルームツアーをしていきながら、明さんのこだわりポイントを聞いていきたいと思います。ということで、じゃあ早速お願いします。はい、よろしくお願いします。はい、じゃあまずアキラさんに最初聞きたいのは、なんかもうお部屋の雰囲気がガラッと変わったじゃないですか。変わりましたね。そう、お部屋のこだわりポイントというか、なんかどういうイメージでお部屋を模様替えしたのかちょっと聞きたいんですけど。イメージとしては喫茶店だったり、今だとあんまりなんですよ、鍛冶屋、昔の刀鍛冶とか工房とかそういう感じの、なんだろう、大きな机の上でいろいろできるような場所っていうのを考えたんですよね、イメージとして。はいはい、なんか確かにこの辺めっちゃ広くなりましたもんね、はい、ですね、もう端から端、部屋の壁ぴったりの大きさです。うん、そうそうそう、これを作ったんですよね。そうですね、これ IKEA で元持って50キロぐらいの重さなんですけど、買ってきて乗っけてっていう。なるほどなるほど。で、あとちょっと物の配置がね、若干変わったりとかしましたもんね、はい、なんかこの辺にあったものがなんか向こうにあったりとか、はい、そうなんですよ。そうそうそう、で昔来た時ここにマットレスがあったけどなくなったりとかして、はい、そういろいろ物の配置が変わってるっていうところで、はい、またちょっと一個一個聞いていきたいと思うんですけど、まあ、明さんの中で、まあ、喫茶店のようなカフェのような雰囲気にちょっとしたかったみたいな、はい、暮らしてみてどうですか、実際変えてみて。僕今すごいいいなと思うのが、うん、ここは何をする場所って分けてるんですよ。へえ、それが集中しやすい環境を作れて、うん、じゃあいいなと思ってます。え、例えばここは、はい、ここだったら僕パソコンの作業とか結構多いんで、うんうん、座ってするとか、あとこっち側のコーヒーを置いてある場所、これ実はコーヒーのやつで後で紹介するんですけど、はいはいはい、本とか読むときはこっちでやるっていうと、なんか自分の頭の中でここをこうやる場所って勝手に体が調子に乗るんですよね。なるほどなるほど。あ、でも確かに脳科学的にもその、はい、どこで何をするかを明確にした方が集中力高まるっていうデータがあるらしくって、はいはい、そうそう、ここはいわゆる作業スペースで、そうです、ここは読書スペース、コーヒースペース、はい、リラックススペースですもんね。そうですね。はい、え、こっちは何をするんですか。こっち僕朝一結構朝弱いので、ちょっと仕事のエンジンかけるときにこのパソコン、はい、ケーブルレスで、まあ、そのままノートパソコン持ってって開いて仕事するっていうときに、なるほど、立った方がやっぱり頭がシャキッとするんで。はい、あ、そうですね、はい、僕自身もスタンディングデスクにしてやっぱ集中力高まったりとかシャキッとしますもん、ね、はい、やっぱ時間ありますよね。そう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 、血流も良くなるしっていうところで、はい、でこの辺のアイテムも変わりました、もしかして。あ、ちょっと変わりました。そう、気づきました。そうそうそう、なんかカラフルな、ね、あの黒っぽいやつでしたもん。あ、そうなんですよ、開くとあのペカペカって色が。そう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 、もう変えたんですね。結局純正のアップルのやつが一番シンプルだなってなって。なるほどなるほど、まあ、またちょっと細々したところで聞いていきたいと思います、はい。最初、一番変わったであろう、こっちからですね。そうですね。あの、最初、来た時にこの辺にボックスがあって、それがなくなったわけですもんね。そうでした。あの時、本棚みたいなボックス2つあって、うん、そこに小物とか、いろいろ本とか置いてましたね。はいはいはい。それはもうなくしちゃっても大丈夫だったんですか？なくして大丈夫にしました。はい。そこに収納してあったものが、はい、まあ、この上にあるものたち。そうですね。本はそうなのと、あと、壁に収納するのがちょっと僕増えて、はいはいはい、例えばこっち側の匂いに関するものとか、はいはいはい、あとオブジェ的なものはそっちに寄せたんですよ。これはガジュマルですか？お、ビンゴですか？そう、うちにもあるからよくわかるっていう、ね、そうですよね。で、下の方は香り、はい、そうです、香水と、あとこの辺はアロマオイルで、なんか仕事するときはこれで、寝る前はこれでとか。へえ、これラベンダーで、はい、これはこれお出かけっていう、なんか無印が出してるブランドのやつで。へえ、あ、無印良品のやつなんですね。はい、ミント系の香りなんで結構脳がシャキッとするようなやつです。え、どっちが仕事用でどっちが？こっちが仕事用で、はいはい、これ読書するときちょっと細かく分けてるんですけど。へえ、これ何の匂いなんですか？これベルガモットっていう柑橘系の優しい匂いで。なるほどなるほど。で、これが、はい、ラベンダー寝る時の。寝る時の、はい、やつですね。おー、そういうことですね。で、この木のやつは何なんですか？実はここに垂らしてやるんですよね、はいはい、例えば今だったら、はいはいはい、お仕事というか頭シャッキリさせたいんで、おー、なるほど、数滴乗っけとくとちょっと香りが広がるっていう感じですね。なるほど、はい、ありがとうございます。気になるのが、じゃあまずこのコーヒーとかからいきますか、はい、コーヒーゾーン、はい、これ削るやつですもんね。そうです。で、これはあの電気ケトル的なやつ、はい、温めて。これ前からありましたもんね。ありました、ここまではありました、はい。で、この木のやつは何ですか？
これ僕のめちゃめちゃお気に入りなんですけど、ちょっと語ります。はい、どうぞどうぞ。これ、霧でできてて、霧なんですね。はい、昔おじいちゃんの家とかにタンスによく使われてた材質で、うんうんうん、ここに豆入れると酸化しないんですよ、あんまり。あ、コーヒー豆が入ってる。あ、めっちゃいい匂い。香りますよね、これ。霧の箱って結構お高いんじゃないですか。はい、これ1個3500円ぐらいですね。お、結構まあまあ、まあまあいいんだ。はい、美味しいコーヒーを楽しむならっていうところで。そうですね。はい、でこれ使い分けとかあるんですか、この黒と茶色のもの。はい、さすがありますね。はい、黒の方はあのカフェインレスで寝る前に飲んでも平気な豆が入ってますね。そういうのもあるんですか。あ、ちょっと匂いが違う。お、そうなんですよ。ちょっとこっちの方が、はい、あくまで素人の感覚で言うと、はい、ちょっと匂いが濃い匂いというか、うん、ありますね。風味、うん、今僕の方もすごい漂ってきたんですけど、だいぶ香り強いです、こっちは。で、これ夜用なんだ。そうです、夜用。寝てカフェインレスのコーヒーっていうところで、はい、4時以降飲んでいつもここでゴリゴリ削って、はい、で入れるとやってますね。いう感じですね。儀式みたいな感じですね。はいはいはい。で、あとはもうこの辺はそんなに変わってないですか。はい、このメガネとかカ、ね、ードとか。この辺はあんまり変わってないですね。うん、で、あ、そう、ここが変わったんですよね、これ。あ、そうです。これ何に変えたんですか、これ。これ木材のやつなんですけど、ちょっと素材は忘れたんですけど、はい、僕の家こんな感じでやっぱ木が多いじゃないですか。うん、で、ここだけ結構プラスチックのなんかカンカンっていうものだったんで、はいはいはい、少しギャップが壁とあったから一緒にしたいなと思って買いました。これどこで買ったんですか、この木のやつは。これ実は100均で買えるんですよ。そう。キャンドゥ。なんか見た目もなんか若干、はい、あれですよ、木っぽい。そう、しっかりした木で。素材が木なんですか、これ。そうです、素材が木で。で、上から被せてみたいな。はい、ですね。これめちゃめちゃいいですね、おしゃれ。そう、結構ガラッと雰囲気変わるんですよ、ね。変わりますね。じゃあ次にこのおしゃれに置かれたこのメモ積まれた本たちというか、ノート、はい、そうですね、これがノートで友達の経営してる人とかがいて、その方がもらったもので、あ、もらったんですね。そうです。え、カバーもノートの本体も、はい、ノート本体は僕が持ってて、カバーだけくれました。へえ、めちゃくちゃおしゃれですね。そう、これかっこいいですよね。かっこいい、世界地図みたいな感じで書いてあって、そう、結構僕道に迷いがちなんで、なんか地図を持ってるとお守りみたいな。わかんないですよね。はいはいはい。で、あとこの辺にあるのは何ですか。はい、これは今読んでる本で、これもまた一つこだわりなんですけど、はいはいはい、ピッチーノっていうメーカーが出してるレザーの本のケースで、触ってみるとちょっとしっとりした感じが。確かに本にカバーを使うってすごいですね、この革のカバーを。あ、なんで使わせると思うの。なんで、はい、そう、きっかけは何だったのかなと思って。一番は僕、しおりをなくしやすいんですよ。はいはいはい。で、このカバーについてるのがしおりとして使えて、今ここまで読んだっていうのが分かるようなものになってて、これはあった方がいいなっていうようなイメージでした。まあ本屋がね、あのつけてくださるあの紙のカバーとかありますけど、うん、それよりもちょっと品が出ますよね。そうですね。そうそうそう。やっぱ昔と今そのカバーを使ってから、なんか読書の効果とかインプットのなんか量だったりとか、なんか変わったりとか変化とかありますか、モチベとか。あるかもしれない。はい、あの値段が結構して、これ1万円ぐらいしたんですよ、カバー。やっぱりいいものを買って、読書量っていうのをなんかその少ないとちょっともったいないじゃないですか。はいはいはい、それにあと、まあ、物自体も結構良かったりするので、なんかそれに見合うインプットを頑張ろうっていう自分を追い込んで、そうですね、プラスに持っていったってことはあります。なんかお気に入りのものを使うと、より一層それに触れようとするから読書量も多分増えるでしょうし、多分それを持ってる時に多分脳もポジティブな状態になるから、で脳がポジティブな状態になると記憶学習能力も間違いなく上がるからいいかもしれない。好循環ですね。確かに。そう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 、高い分でメリットというかリターンもあるかもしれないですね。ありそうですね。はい、ありがとうございます。で、その次、このちっちゃいのは何なんですか。はい、これ、今僕最近始めたんですけど、はい、たまにスマホ持たないで、なんかこのメモだけ持って外で歩くってことも増えてきたんですよ。なんかアイディアって急に降ってくるんで、確かに。しかもそのシャワー中とか何もしてない時に急に降ってくるじゃないですか。じゃあ散歩中にその環境を作るためにはどうしようって言ったら、自分の持ち物これだけにして散歩したらなんか降ってくるんじゃないかっていうので、まあ、メモ。メモ書ですね。そうです。はい。で、これも本ですか。はい、これも本ですね。サイズ違いの本なんですけど、あ、これがちょっと僕気に入ってて、このクリップにペンをつけれるんで、はいはい、すごい、読んで大事なとこは必ず引けるような環境ですね。で、あとおしゃれなこのマグカップ、これ前ありましたっけ。あ、これそう、実は3日前にもらって、あ、なるほどなるほど、いいですね、デザインがシンプルで。これももらい物で、仕事してて最近いろいろお願いしちゃってるから差し上げますって言われてお客様からいただいて、あ、お客さんからめちゃくちゃ合いますね、はい、雰囲気に。いや、そうなんですよ、僕に見られてるんじゃないかってぐらい印象ですよね、雰囲気が。
続いては、はい、こちらの草鉢。そう、はい、で昔大きい鉢というか大きいので持ってたけど、はい、ちっちゃくしたんですね。そうです、今水彩にしてみてちょっと小ぶりな感じで机の上に置くようにした。なるほど、これ枝だけ切って入れたってことですか。はい、そうです、枝切って。で結構長持ちしてくれて、もう1ヶ月2ヶ月ぐらい一緒にいるんですけど。おお、なるほどなるほど、はい、はい、でこの草は、いやこれ僕めっちゃお気に入りで、ちょっと葉脈ピカピカ光ってるの分かります、金色っぽく。え、近くで見ると、あ、本当だ、本当に細かくね映像で伝わると嬉しい、うん、はい、このあれですね、ちょっと、はい、薄い、そうそうそう、黄緑というかの部分が若干キラキラとしてるっていう。そう、これがジュエルオーキッドっていう植物で、植物の宝石みたいな意味でなんかジュエルっていう名前が付いてるらしくて、かっこいいなと思って買いました。そういうことですね。で入れ物もめちゃくちゃおしゃれじゃないですか。そう、統一感を持たせました。そう、これもこだわって買ったんですか。そうですね、手触り僕結構大事にしてて、これ触ると結構ツルツルしてるんだけど、なんて言うんだろう、引っかかりがあるような、あ、ちょっとね、デコボコしてるけどスベスベしてるっていう、はい、気持ちいい感じですね。そう、で、これはガラス製。そうですね、ガラスで、見た目がすごい好きで、うーん、ゴールドとかシルバーって、はい、あの部屋のテイストにあんまりとらわれず何でも合う色らしくて、うん、っていうので僕の家結構ゴールドっぽいものが多いんで、確かにそこに合わせる形で上だけゴールドと持ってる。なるほど、まあ、木の感じとも合いますもんね。そうですね、同系色ですもんね。そうそう、茶色とゴールドで、はい、で、あとはこの照明とかもすごくおしゃれだなと思ったんですけど、これも買ったわけですかね。はい、そうですね、これは結構したんですけど、はい、やっぱりなんかお気に入りのものって見つけちゃったら、もう止めるもの何もなかったんですよね。これなんで買おうと思ったんですか。これ一番はデザインなんですけど、はいはい、僕家でズームで仕事すること多くて、うん、で後ろにこれが映ると皆さんそれオフィスですかみたいな感じで突っ込んでくれるんですよ。あ、なるほど。でそこで会話が弾んで、はいはい、あの商談がうまくいったりすることも多いですし、まあ、確かにオープニングもね、はい、あのこっちから撮って、はい、で僕たち2人が ここに座ってたじゃないですか。あ、撮ってましたね。そうそうそう、はい、やっぱりね印象が良くなりますよね、はい、こうやっておしゃれな空間だというところで照明も一つポイントになるから、めちゃくちゃいいなって僕自身も思いました。で、あとこの鏡も昔はなかったですよね。なかったです。はい、これも買った理由は何ですか。はい、これ鏡でチラッと見てなんか生き生きして仕事できてるかっていうのを確認したくなったんですよ。へえ、なるほど。で取り入れて、はい、そうですね、自分の様子をなんかたまに見て、うんうん、あとちょっとナルシストなんで、あ、チェックしてね。そうです、身だしなみ、目の保養という形で。え、買ってなんかやっぱ変わりましたか。はい、いや変わりましたね。やっぱり自分のモチベーションが上がらない仕事してる時って、うん、結構ゾンビみたいな顔してる時あるんですよ。あー、なるほど。でこれって僕長いことやってて多分心を壊すなっていうのが気づいてきたり、あとはこの先生と話してる時僕楽しいからもっと仕事増やそうとか、そういう自分の合う合わないっていうの表情から読み取れるようになりました。なるほどなるほど。で、あとカバンはこの左のやつとかはもう変わらずですよね、はい、あと真ん中のやつも、はい、で、この一番右のやつが変わった感じですかね。はい、そうです、1個増やしました。はい、これはなぜ買ったんでしょう。はい、これはあの梅雨の時期に僕買ったんですけど、うん、完全防水なんですよ。おお、なるほど。もう止水のジッパーで、で、内側にこの頑丈なチャックの中で財布も入れて。雨の日用で買ったってことですか。はい、そうですね、梅雨とか豪雨とか、あとキャンプとかたまに友達とかで行くんで、おー、その時にもこれでキャンプ用で、はい、もうこの辺はあれですね、カード入れとか財布とか。そうですね、変わらず。で、これが名刺です。これ実は最近始めたんですけど、これも忘れ物とか結構多いんで、リマインドしてるんですよ。今日はこれだけやるぞみたいな感じのこと書いて、コピーに入れとくんですよ。なるほど、これメモ帳みたいな。そうです、そうです。で、これを自分の名刺入れとかに入れて持ってくと、物理的にあるとなんか無視できないじゃないですか。スマホのメモとかって埋もれちゃうんで、でもここにあの書いてあることが見えるように置いといたら、これだけは忘れないように今日は過ごそうっていうふうな。なるほど。今で僕今気づいちゃったんですが、アキラさんあの身につけてる腕輪とか、はいはい、メガネかな、これは前つけてなかったですもんね。そうですね、あ、そっか、メガネ前撮影つけてなかったそうそうそう仕事する時とかはちょっと大人っぽく見せたいんで、ジャケット着てメガネかけることも多い。そういうことですね。で、右手のブレスレットって言っているのかな、はい、そうですね。これはポイントあるんですか。これは僕結構やっぱり身長が低いっていう話もないじゃないですか。あ、はいはいはい、そういう時に人間の指先とかにアクセサリーがあると自然がこっちに行くんですよ。ああ、なるほど。そうなるとなんか縦のラインを少しごまかせるっていうのを聞いて、へえ、ちょっと背が高く見えるみたいな感じ。そうです。おお、なるほど。はい、ありがとうございます。
あと気になったのは椅子ですね。椅子が1個増えましたもんね。増えました。これは何かこだわりはありますか？これもまた僕たちもらいもんばっかですね。これももらいもんなんですけど、はい、美容室を作る予定だった友達がいて、ちょっとコロナの影響で作れなくなっちゃったけど、あのいい椅子あるからあげるよって言われて、もらったんですね。もらっちゃいました。あとこの2つ収納があるじゃないですか、はい、ありますね、はい、これは何が入ってるんですか？これは、こっちから開けていくと、はい、化粧ポーチが入ってるのと、ブラシですね、自分の革製品をシャッシャッシャッてこうやって、あーなるほど、とあんまりやらないんですけど、ゲームとか、あのサブのスマホ、モーニングページ、ノートカバーと、あとは経費とかいろいろ個人で仕事してるんで、めちゃくちゃスッキリですね。下の方にあるのは、はい、これ若干スペース余ってるんですけど、経費用の糊と、あーなるほど、持ち運びマウスと、あとガジェット類はこの遊牧東京さんっていう会社のところから提供でいただいたんですけど、まあ、ガジェットちょっと入れてるっていうか、はい、ありがとうございます、はい、では続いてお隣に、はい、こちらは、おーすっきり、これ今までの経費ですね。あーそういうことですね、はい、こちら現行の今月の経費なんですけど、あなるほど、右側が今つけてる経費で、こっちは過去のやつですね。そうです、すごいたまにラフとか書いたりするんで、ラフ、はい、ラフっていうのはどういう、なんかデザインとかスケッチするときに、はいはい、パッて鉛筆の方が気分が乗るなっていうときは僕の鉛筆使ってます。なるほど、ありがとうございます。はい、はい、その反対側なんですけども、はい、これ前なかったですよね。あ、そう、ルーターなかったんですよ、固定回線前、うん、これソフトバンクさんの、これソフトバンク光の BB ルーターってやつかな。へえ、通信速度を速くしたいって感じで。そうです、 YouTube をちょっと最近撮るようになったので、うんうん、それで動画アップロードするときに、はい、デザリングだとまあ遅かったんですよ。あーなるほど、これで速くなった感じですか？だいぶ速くなりましたね。はい、でその下のボックスはこのコードをまとめる、はい、そうです、コード入れですね、綺麗に隠せるような。これどこで買ったんですか？これは、無印商品だ確か。あ、無印に売ってるんですね。はい、これいいですね、重たいやつで、鉄管、はい、なるほどなるほど、ちょっと金属っぽいやつだ。はい、はい、ありがとうございます。続いてはこのスタンディングデスクなんですけど、はい、まあ、さっきのキーボードが若干変わったっていうのと、この辺のアイテムも若干変わりました、はい、変わりましたね。はい、なぜ電卓が、はい、電卓って今スマホでもパソコンでも打てるじゃないですか、はいはいはい、でもなんか本気出して収支の計算したりとか、あの経営状況を分析するときにこれないと気分上がんないんですよ僕の場合。なるほど、でも確かにスマホだと、はい、まず電源入れて電卓を機能させなきゃいけない、ちょっと手間があったりとかしますもんね。です、なんか単機能って美しいなって思って、これしかできなかったらもうこれ開けた瞬間仕事するしかなくなるんで、確かに確かに本気でやるっていう。でこれ iPad 用の、はい、そうです、これあんま使ってないんですよね。ああそうなんですね、はい、でこれは、はい、これはトラックパッドで、あなるほどなるほど、はい、こっちでこう操作して、はい、パソコンに無線でつないでっていうような。なるほど、ではでは最後ですね。そうですね、クローゼット、クローゼット、この中は何が変わりましたか？この中はこの辺の下にあるものが結構変わりましたね。昔ここに書類置いてたんですけど、はいはいはい、今はもう冬用の毛布とかもここに置いといて、あと枕と今使うものをちょっと簡単に置いといた。なるほどなるほど、あとカーテンだ、そうだ、カーテンをこっちに置いてます、使わなくなったんで、はいはい、これ前つけてたでしたっけ、はい、カーテン、家のカーテン、そう、なんで取ろうと思ったんでしょう？なくてもいいかなって思ったんですよね。そうね、そう、シンプルに。確かに僕自身も引っ越してカーテンいらないやと思って。あ、本当ですか？はい、で、アキラさんと同じそのレースのカーテンというか、はいはい、だけにしましたね。で、実際カーテン取ってみて良かったことありますか？やっぱり朝日で起きれるの最高ですね、はい、間違いない、間違いない、超気持ちいいですよね。そうですよね、そう、目覚めも良くなったりとかね、はい、で、ちなみになんで今残してあるんですか、このカーテンは？これちょっと未練ですね。未練、なるほど、あとまだあるわけですね。そうですね、あと、今はないですけど、彼女ができて家呼んだ時とか、まあ、一緒にいるとないとあれかなと思って、そういう配慮というか、優しい、お相手への気遣いですね。言えないですけど、はい、ありがとうございます、はいはい、で、左側は？左側は、実はこうマットレス変えたんですよ、僕。なるほど、前はね、ここに立てかけてありましたもんね、はい、マットレスが。そうでした。で、なぜそのマットレスに変えようと思ったんですか？これ、もう軽いのと、やっぱ畳めて、中にポーンって入れれるのってすごい視覚的にスッキリするじゃないですか。確かに。ちなみに、なんていうマットレスなんですか？エアリーマットレス。あー、エアリーマットレス。軽いんですよね。まあ、確かにエアリーマットレスっていうぐらいですもんね。はい。明るい。軽い。おー、なるほど。で、なんか、よくエアリーマットレスで聞くのは、腰が痛くなるとか、はい、体が痛いなっていう、あの、そのデメリットを聞いたりとかもするんですけど、アキラさん自身はどうですか？
僕は意外と体にフィットしてて寝相とかがすごい悪いんですけど、うん、でもなんかそんなに地面にめり込むような感じはなくて、おー、なるほど、ちょうどよく使えてる気はしますね。はい、ありがとうございます。はい、ということでルームツアーは以上ですかね。はい、こちらありがとうございます。ありがとうございました。ということで今回のルームツアーで、ね、ぜひ視聴者の皆さんも気になったものがあれば、アキラさんのチャンネルにぜひ飛んでいただいてコメントしていただけたらと思います。ということで本日のアキラさん、ありがとうございました。ありがとうございました。Cross my